あ、そう。タイムリー、新鮮な岡山弁で。岡山弁を連れてきてくれた。きびだんご。家近い。セミの命は短い。木につかまる力を失ったセミは地面に落ちる。わずかに残された力を振り絞ろうとすれば、虫嫌いの人間たちには断末魔のような叫びを上げられる。断末魔はどっちだ？あれほどうるさかったセミの大合唱も次第に小さくなる。セミの最後は澄んだ空を見ることさえできないらしい。ぼーっとした頭を整理してだらけた体を起こしていつか来る終わりなんて今考えたってどうしようもないってさ。大きな夢を抱いて誰かの言葉に傷ついて忘れたくても忘れられないのは私が弱いから。また会いましょう。広い海は
のはマジでかっこ悪い